疲れた。今日はさすがにいろいろなことがありすぎ。さようでございますわね、幸せの王子。何それ。昔々ある街角に、瞳はサファイア、服のボタンはルビー、街灯は金箔で彩られた王子の像が立っていました。王子はツバメに頼みます。ツバメよ、町の恵まれない人々に私の体の一部を分け与えておくれ。童話？そう、マナは昔からその王子様そっくり。他人の幸せばかり考えて自分をすり減らしちゃうんだから。別にすり減ってなんかないよ。